どうも藤です。モンスターハンターワイルズ続きをやっていきます。はい。平場みを倒した後ですね。話を聞くということなんで。あとあれだな。なんか HP バーを常に表示しとくといいみたいなのをどっかで見たので表示しておくことにします。で、上目的地へ連れてって。いなくね？あ、いた。ヘイ。あんたは確かカエルの体のベルナ、物覚え悪いな。あのさ、修理は待ってくんない？あれって昔の人工物みたいなんだ。ああ、構造を見りゃ良然だな。なら話は早いね。多分あそこには何かのエネルギーが流れている。壊れた部分は言ってみればエネルギーの行き場がなくなっている状態だ。だから溜まったものが一気に流れ出して火走りが始まるだろうな。まあもう直したが。そんな危険だ。なんで欠けたものが完全に戻る結構なことだろう。催事の仕切り直しだよ。大丈夫なんか？もう止まらんよ。流れ始めたエネルギーと同じだな。天下すごい。やったな。私たちの手で火走りを呼んだんだ。あらら。まずい。どうなってんだい？大猿だ！大猿？どうした？奴らがすぐそこに。なんこれ？あじゃらん。うわ、しかも2体。本当に猿じゃん。モンスターまで。なんで？いいものを作りたかっただけなのに。このヘグナチャゴが！泣いてどうする？腹くくれ！みんなで乗り切るしかないでしょうが。ねえ、なんとかできないの？火を消したりどっかに逃がしたりさ。そうだ。昔の火釜。古い仕組みがつながってる。整備すれば火力を分散できるんじゃ。それだ。泣いてる暇があったら動くよ。おいで。よし、行くぞ。ということは猿は寝てないと。もう平気だよ。それより僕も手伝う。分かった。行こっか。結構いい兄さんだね。難しいがやってみるしかねえ。よし来た。あとは任せた。
猿は我々の相手は向こうだ。あはい。アズスの防衛をお願いします。了解。なるほどね。猿討伐。しかも2匹。あれはアジャラか。奴がこの地に上陸。何としても里に近づけさせるな。クーラードリンク。オッケー。1体同時か。しかもこんな狭いとこで。お前の相手は無理だ。痛い。こっちだよ。僕が相手だ。複数討伐ってカオスだな。やばい。いて。人々を救うぞ。正道だ。ありがとう。応えず何とする。よーし、僕たちも。きついな。てか討伐じゃなくて撃退なんか。今のだね。で助かる。痛い痛い痛い。一頭が移動した。どうする。放置は危険だ。あれは我々が追う。君たちは残り一頭を頼む。なるほど。こちらのことは決めて。ああ、ここから狩猟なのか。このピンチを乗り切るよ。おお、なんやその攻撃。支給品ください。いや、やばい。やばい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 。あ、移動してくれた。助かった。普通に強いんだけど。あれは使えるかもしれない。どこ？どれが使える？古びたレバーってどれ？このタイミングで食事効果切れるのか。
ろ違う。まあいいか。狙い通り。それを設置するつもりはなかったんだけど。あれどうやって使うんだろうね。ああ、そういうことか。完全に無駄にしたね。なんかやばい、すごい状態になってた。おーいやばっ。普通に強いんだけどどうしよう。なんそれ。普通に強くて嫌なんだけど。やばいな。うわ、動きがやば。いったオッケー。えぐいって。やば。やばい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 。なんこれめちゃ強いやん。全然基準ゲージ貯めれない。あーばー。えぐいえぐい、攻撃がえぐい。痛い。強い。オッケー。ああ。
外と違うね。痛い、やばい、死ぬ。飯食った方がいいな。クーラードリンク。飯。違う、キャンプしてる手じゃない、これだ。食材があるならそろそろ焚き火料理してもいいかもね。あ、間違えた。焚き火料理。狩猟中に飯食うっていうね。はい。なんてのんきなんだ。ああさすがにそうはいかんかな。ああナイス。痛い痛い痛い。しびれはない。オーケー。尻尾。あんまり効果なかった。いい手。痛い痛い痛い、やばい。きついね。普通に強いんだけど。まだ使えんか。僕に任せて。スプレー回復。今はいらないけどね。あかん。僕怒ってる。気をつけて。外した。痛い。やばい、死ぬ。いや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 。違う違う、スリンガー大壊しじゃなくて。ありがとう、回復欲しい。オッケー。やばいよ。おお。気を振り絞れ。
早すぎん早すぎんか。オリビア強っ。先に資料完遂されちゃった。簡易キャンプを建てられそうな場所があるな。乗れる判定はどの程度なんだろう。いや話してて上を取るって強すぎ。痛い。オリビア強すぎ。オリビア強すぎ。弱ってるみたい。もう一回してよ。痛い。弱ってるって言った？僕も頑張るぞ。弱ってるならしびれ罠を設置して、すごいよ。狙い通り。オーケー。普通に強かったな。爆発具合が。脅威は払いのけた。残るはあれ回収できる？大檜釜の対価だ。あ、無理か。アススに戻ろう。いやー強かったな。戻ったね。状況は？目処はついた。このまま何もなければ。何事？うえ追加で3逃げろ。違う、こんなことは望んじゃいなかった。すごい。なかなか絶望的な。おタコ。黒い炎。すごいな。強っ。黒い炎だ。昔ひときわ大きな火走りが来た時、黒い炎が大檜釜を焼き尽くした。子供の頃にそんな話を聞いたことがあってな。そんな。じゃあもうどうにも。なんてこった。ここからはギルドの仕事です。あれと戦うんか。アススの守護を頼む。任せろ。こっちの方が絶対強いけど。こっちは何とかする。みんなでやり遂げるんだ。さあ、全員の力の集めどころですね。僕たちは僕たちの任務を頑張るよ。これどっかでアイテム補充できないかな。
黒い炎は大檜釜下方へと消えた。岩木谷下層方面に向かってみよう。念入りに準備しないとね。そうだよね。はい、ということで一旦この辺にして準備して、黒い炎をね探しに行きたいと思います。次回やるのでよければ見てください。ご視聴ありがとうございました。